剣崎がどこに行ったのか、それはわからない。奴は人であることを捨てることにより人を、世界を守った。だが彼は今も戦い続けている。どこかで運命と。剣崎夏樹ファイト。あまねちゃんいつも可愛いね。お母さんに言ってきたんだよ。ねえ。おう、そっくりだ。いらっしゃいませ。お願いがあるんだけど、お買い物を頼まれてくれない？これ。はい。はじめ。剣崎。お前は人間たちの中で生き続けろ。